さあそれでは今皆さんで覚えていただいた体操を一緒にやって今日のライブを一緒に楽しもうと思っております。皆さんでいきましょう。まずは手をしたらせーのカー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 手の中にカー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 。さあ初めての方もぜひぜひ一緒にやるともいいですよ。覚えてますか？初めての方一緒にやってみてね。